どうも、ぶひけんです。本日は金曜日？何曜日？本日の作業を開始していきましょう。そう、昨日の電動ファン配線ちょっと間違えちゃったので違うんだよ、常時電源につなげるところをスイッチにしちゃったんで、それをちょっとそう終わってから気づいた。あれっつって。まあそれとあとミッションの方のちょっとオイルが入ってるかどうか、多分入ってないと思うんで、まあ入っててもちょっとその一回抜いて、まあトルコの中のは抜けないんですが、あのオイルパンの中に溜まってるやつだけは抜けるので、それがちょっとあのどのぐらい汚いかちょっと見てみたいなっていう感じですね。うん。オイルディップが刺さるところがね、あの刺さってなくて、そこにね、結構ゴミとかが入ってたんですよ。うん。まああんまりひどいようだったらちょっとオイルパンも開けてフィルター交換っていう風にしてあげたいかな。まあミッションが生きてるかどうかもわからないんですがね。うん、そんな感じでちょっといろいろやっていこうかな。であと車検のためにワイパー、そうワイパーをちょっと、見てみたいと思うんですが、あのバキューム式のやつがついてるんですね。うん、バキューム式のやつ。まあね、あんまりまともに動いてるやつ見たことねえからな。だったら電気のモーターのやつに、ね、変えちゃうとちゃんと動くんですが、まあとりあえずその辺を見ていろいろまたやっていきたいと思います。いるのかな、入ってるのかな。ほい、あ、抜いてあるね。抜いてあるよ。電動ファンの止めるやつが届きましたね。ちょっと余分に頼んどきました、4セット。はい、これで電ファン固定完了、やっとだね。で、配線は昨日やったが、多分こっちがアースなんだよね。だからアース黒につながって、うん、で、こっちがメイン電源で、こっちがあのスイッチ配線なんですよね。そう、それをちょっと逆にしちゃったので、それを直していきます。ではでは、よし、これでキーシリンダーとのとこの配線は終わり。あとちょっとヘッドライトのとこが2つ分かんないんですよね、ライトスイッチのとこが。で、それをかけて、あと1本ね、ここなんだこれ、これね、プラプラしてるでしょ。うん、これどうもこっちのメーターの中みたいだな。メーターの何に繋がったんだ、この細い配線の。これだ。ああ、ここのゲージのライトですね。じゃあこいつはヘッドライトの、ヘッドライトスイッチに繋げると。よしよし。よし、ゲージ配線もこれで、あの向こうのね、3連のゲージ配線も繋がった。で、弾が切れてなきゃ光るでしょう。まあ、車検には、あそこは関係ねえけど。あとはあれだ、なんだっけ、ワイパーとあとホーンね。ホーンがこいつないので、よいしょ、ちょっと後付けでなんかホーンをつけといてやんないと。車検オリジナルって多分この辺にくっついてると思うんだよな。在庫でアホガーが1個あるんですよ、青がホーンで。リレー、これね、ここが割れちゃったんですけど、新品なんですよ。割れちゃったもんで使わなかったやつで、これはいつも使ってるホーンスイッチ、これでホーンをちょっと作っていきます。ホーンはここに取り付けて、でリレーでマイナス落ち、よいしょ、でホームボタンはとりあえずここ、はあ、ここね。よし、そんな感じで今配線も作ったので、これでホーンも OK。 次はどれどれ、ワイパーか、ワイパーちょっとことか片付けよう。これがワイパーですね。これがどこから取ってたんだ、2つも埋まってるじゃん。あ、
キャブんとこか。キャブんとこに一発あったな。あれか、ここから撮ってたかな。いやいや、ちょっと待って、関節先見よう。関節をここも降りるかな。ワイパーはここだから潜れっかな、ここ。あーしょ、頭が入んないよ。痛い、背骨が、背骨が痛い。ちょっと映んないね。映んないとか見ワイパーの魔球も取るところはないな。ここを三つ股にする。こっち深刻だもんな。他どっか止まってた跡がないな。そうだよ、来た時こうなってたもんな。なんだこれやつってたんだもんな。どうしましょうかね。さて、それではエアバッグのフィッティングにシールを巻いてねじ込みましょう。よし。さて、シール巻いたので、突っ込んでいきましょう。はい、今空気を入れて、クソ漏れてる。漏れてるよ。結構固く締めたけどな。ほら、大丈夫じゃん。絶対大丈夫だって思ってる方がね、漏れて、これ漏れそうだなっていうの漏れないんだもんね。リアのね、エアバッグ朽ち果ててますが、ちょっとサイズが違うんですよね、これと。なんであそこに乗っかったとしたら、なせっちゃうような気がするんですよ。だもんで、上と下の受けをちょっと加工してあげないとならない。まあ、ちょっとこのフリーやつ外してみましょうね。ギリギリ大丈夫そうだな。膨らんでもね、あのここの大きさはね、あのほぼここと変わん、今のサイズと変わんないんですよ。上にはビヨーンって伸びますけどね。こんだけ空いてればギリギリ当たんないと思うな。ここもちょっとデフ上げてみなきゃ分かんないけど、なんか良さげだな。あとここの穴を2つペンペンって開けてやれば大丈夫かもしれない。まあ、いける、うまくいけるといいんだけどね、このまま。あれ、いや今ちょっとね、もうあと作業があれなんですよ。マフラーハンガーのシャックル待ち。あ、まだこの配線つなげてなかったな、ヘッドライトね。とあとブレーキのシューとか待ちなんですよ。だもんで、あとやれる作業がとりあえずこれで終わったかな。ブレーキシューが届けば、まあ、エンジンちょっとかけてみるっていう感じなんですけど、まあ、その間、そう、今日届かなかったらもう多分週明けだよね。今日、明日届くかな、どうかな。それでまあちょっとオーナー様がフレームをね、シャコシャコ、まあ最初ブラックぐらいは塗ってあげようかなっていう感じなんですが、まあ途中で終わっ、まだ全然ね済んでないので、ちょっとそれを手伝っといてあげようかなっていう感じですね。って思って今いろいろ見てたんで、これ
デフオイルどっから入れんのこれ。入れるとこがないんですけど、よっこらせ。入れるところがないですよ。やりました。見えなかった。よし、明日見ようデフオイル。潜んなきゃなんない。あ、挟まって抜けない。はあ、よし、ちょっとフレーム磨いて手伝ってやるか。うん、だいぶいい感じまで来ましたね。これだったらこのぐらいまでやっとけば、よし、いいでしょう。うん、 あとこっから後ろ、こっちね、まあまあ綺麗になったんで、よしよし。今日はオーナーさんが来ないみたいなので、よし、僕がやっちゃいましたね。時間が、そうだな、明日明後日でブレーキが到着しなかったら時間がちょっとできるんで、リンクバーとか外して少しちょっと綺麗にしてあげるか。うん、うん、まあちょっとまだ2台も作んなきゃなんないんですけどね。うん、2台も作んなきゃならないし、あとエアバッグの加工とかもあるんだけど、なかなかね、1ヶ月で車検動いてくれ、ちゃんと動いてくれて、ミッションが壊れてなかったらなんとかなるんだ。小川本かっこいい。なんとかなるんだ。うん、いいじゃないですか。エンジンは超綺麗になったよね。